とまあ慣れないちょっと寸劇をしたんですけどもね、まあ、きゅうり料理をね10個ぐらい作ったので、こうランキング形式でね紹介していきます。まず最初はね、きゅうりの天ぷらですね。きゅうりってね、意外とね天ぷらにするとね美味しいんですよね。まあ、簡単なんでね、ビールのあてとかにいいんじゃないでしょうか。まあ、こんな感じですね。で、次はきゅうりの塩麹漬けですね。塩麹あるじゃないですか。あれとね、鶏ガラスープを入れてね、ちょっとあえてやったらね、もう簡単にね、こう浅漬けみたいな感じで出来上がってできますのでね、非常にお手軽にね、美味しく出来上がります。ね、これこうやってこう入れてね、ビニール袋で揉むだけなんですよね。はい、こう揉んでます。で、ね、もう揉んだらね、すぐに食べれるんでね、すごいね、便利ですよ。で、次はね、きゅうりのパスタ風って言ってね、ちょっときゅうりをね、このピーラーでね、こう、何て言うか、リボン状っていうんですかね、まあ、こんな感じにちょっとこう、剥いてやるんですね。まあ、それをね、ちょっとこう、水でこう、さらしてやって、まあ、ちょっとね、彩りで人参とかも同じようにしてやって、であとね、水をね、切ってやって、で、こう、ドレッシングね、別動画でちょっとドレッシング作ってるんですけどね、それでちょっとこう、あえてやって、こう、パスタみたいにこう、くるくるっと丸めてね、で、こう、お皿に盛ってやって、で、まあ、最後ね、胡椒を振ってやると、まあ、こんな感じにね、こう、ちょっとこう、フレンチみたいな感じに仕上がります。で、次がね、ちょっとスープ仕立てですね。まあ、この鶏ガラスープで、こう、ちょっとこう、鶏のブイヨンのこう、スープを煮出しといてあるんですね。で、それにこう、薄切りにしたね、こう、きゅうりを用意して、で、こう、ちょっとさっとね、こう、湯通ししてやるんですね。こんな感じですね。まあ、ほとんど中生ですね。うん。ちょっと軽く火入れみたいな感じですね。はい。で、そこにね、こうちょっと火落としてね、で、こう豚肉をこうじんわりとね、こう火を入れていくんですね。まあ、豚肉ね、こう弱火でこうじわーってやっていくとね、すごく柔らかく仕上がるのでね、それがコツですね。で、もうね、色が変わったらもうすぐにね、取り出していく感じです。はい。でね、アクが出てくるんで、それは引いていきます。で、このスープがね、旨味がぎっしりね、詰まってますんでね、調味料を入れて、こう、スープ仕立てにしていきます。で、器にこう、具材を入れて、で、このお汁ですね、これを一遍ちょっとこう、ぐらぐらぐらっと沸かしてやるんですね。で、この熱々をこの具材にこう、かけてやると。で、まあ、器の中でね、こう、もう少しちょっと火が入るみたいな、そのイメージですね。で、次はね、こう自家製の食べるラー油で和えたやつですね。まあ、これあれですね、あのメーカーのあれですね、あれをこう完コピしたやつになるんですけども、結構ね完成度高いんでね、ねこれちょっとこう作ってこうきゅうりをこうあえてやると、まあそんな感じでやっています。まあ、ちょっとねこれちょっと時間が経つとねちょっとベチャっとしてくるんでね、まあ、食べる直前にねこう作ってやった方がいいと思います。まあ、こんな感じですね。で、次はピクルスですね。さすがにね、結構大量にあるんでね、ちょっとこう、ピクルスみたいにこう、ちょっと長持ちする調理法でね、やってかんと、ちょっと全部さばけないんでね、まあ、ちょっとピクルスを作ってみました。まあね、こんな乱切りにして、こう、人参もね、ちょっと軽く乱切りにしておきます。で、玉ねぎもね、入れてあとすごい美味しいのでね。でね、そのままつけてもいいんですけどね、ちょっとこうやってこう、さっとね、こう、湯がいといてやると、こう、保存性が高まるんでね。今みたいに、こう、ちょっとさっと湯がいてやってから、この今作ってるね、この漬け込み液に、こう、漬け込んでいくと。まあ、そうするとね、日持ちがしますね。下味もつくんでね、美味しく仕上がります。この漬け汁ね、こう、一旦ちょっとグラグラグラと沸かしてやってね。で、さっきの野菜を器に入れて。で、この熱々をね、こう、ジャーっとかけてやるんですね。でね、すぐにこう、ラップでね、こう落とし蓋みたいにしてやるんですね。こう、液面にこう、密着させるような感じですね。こう空気触れないようにして、で、このまま粗熱を取って冷蔵庫です。で、次ね、こう、きゅうりの埋め和えなんですけどもね。
これ以前はちょっと別動画でもやったんですけどもね、本当に簡単にね、こう練り梅とごま油でね、こう味をつけて、もう鉄板のうまさですね。で、この第3位ですね。で、これちょっとこれ嫁がこれめっちゃうまいやん、これって言って、結構絶賛してくれたやつなんですけどね。こう、きゅうりをね、こう醤油炒めにしてやるんですね。こう、きゅうり、加熱する料理ってあんまないんですけどね。これはね、これめっちゃうまいんですね。またネギがまたええ感じでね。で、こう、軽くね、ちょっと半分だけ火入れておくんですね。で、こう、豚肉ちょっと炒めておいて、それにね、こう、ちょっと調味液を入れてね。ここはね、こう、半分ぐらいにこう煮詰めてやるんですね。これがポイントですね。さっきのキュウリを戻し入れて、で、こう、ちょっと軽くね、1、2分こう、合わせてやって、で最後、ブラックペッパーで、こう、味を締めて、で、こう、出来上がりですね。これね、めっちゃうまいんですよね、これ。おすすめです。で、いよいよ第2位ですね。これ結構本格のガチのやつですね。まあ、ちょっとバーニャカウダーですね。まあ、ちょっと定番ですけどね。まあ、店で出してるようなね、こう定番の作り方を紹介していきます。まあ、ね、皮むいてニンニクをね、こう、牛乳でこう、煮てやるんですね。でこう臭みを取ってやって、でまあ、こう牛乳の膜が入らないようにこう取り出してやって、こうアンチョビと一緒にね、こう刻んでやるんですね。ここで細かく刻んでやりますね。でここでこうまな板の雑菌がつきますんでね、ここでもう一度ね、この鍋にこうオリーブオイルを入れて、ちょっとね、煮てやるんですね。まあ、こうしておくと、こう雑菌がね、死にますので、こう保存性が高まるんですね。で、この状態でこう保存容器にこう移しておいてやると。この状態でね、こう1週間ぐらい持ちますね。食べるときは、こう、まあ、食べる分だけね、こう、鍋に入れて、こう、温めてね。で、こう、野菜をこう、ディップすれば、こう、出来上がりと。っていう感じですね。で、いよいよ第1位ですね。ちょっとね、せっかくなんで、こう、フレンチ風にこう、仕上げてみました。これね、簡単やけどね、めっちゃうまいですよね。うん。トマトソースね、ちょっと即席のやつを作っていきますね。フライドオニオンとか使うとね、結構、味がね、簡単に出てくれるので、でこう半量ぐらいにこう煮詰めていくんですね。で、こう煮詰まったら、こう氷水でね、冷やしておきます。でね、イボイボ取ったきゅうりをこう角切りにしてね、で、こう玉ねぎをね、ちょっと辛み抜いてやりますね。玉ねぎがね、結構ポイントなんですよね。これが入ると、こうグッとね、味が良くなるんですよね。まあ、きゅうりにこう塩とね、オリーブオイルと胡椒でね、こう味をつけてやって、で、ここにね、さっきの玉ねぎをね、こう入れて、こう混ぜてやるんですね。で、これが、こう、ぐっとね、味が良くなるポイントですね。まあ、ちょっと丸いね、輪っかの代わりに、ちょっとアルミホイルで、こう、丸を作ってやってね。で、こう、サラダチキンを乗っけて、こう、周りね、ソースを引いてあります。で、崩れちゃったんですよ。崩れとるやないかっていうね、もうね、まあね、もういいです。はい。こんな感じで、ちょっと直してやって、オリーブオイルね、こう、かけてやって、で、こう、出来上がりですね。まあ、こんな感じ。まあ、これ前菜風の仕上がりですね。とまあこんな感じでね、10種類ね、キュウリの料理を作っていったんですけども、まあね、最初はちょっとめっちゃあったんでね、これちょっとなくなるんかいなと思って結構心配だったんですけどね、まあ、なんやかんやでね、こう、全部ね、使い切っていきました。おーちゃんありがとう。ね、この後ね、おーちゃんの毎週土曜日の夜にもね、ライブ放送をやっているのでね、そちらにね、このチャンネルそのままにしておくとね、自動的に飛びますのでね、私もね、チャット欄で参加してますので、ぜひね、またそこでお会いしましょう。それではまた。